どうも、手そば長行の店主のさべです。今日は当店の法事法要プランをご紹介しようと思います。この動画のですね、説明文のところに詳しくはって書いてあるんですけども、そこから当店のホームページの法事法要プランのページのところに行けますんで、そちらの方でご確認してみてください。そこにはお得なプラン、メニュー、特典が書いてあります。で、今回この動画では特典の方を説明しておきます。特典はご予約入れてくれた方にはそば焼酎のボトルをプレゼントさせていただきます。ただし次回当店に食べに来た時のメニューになります。あと5名様以上のご予約の方は手羽先の塩焼きを人数分プレゼントさせていただきます。あとはお電話でご相談ご確認をお気軽にしてください。ご予約の方お待ちしておりますのでよろしくお願いします。